ロットワイラーがもともと牧畜と警備を担う作業犬として育てられた理由を知っていますか？古代ローマの軍用犬を祖先に持ち、家畜の移動と財産の保護を長年にわたって担ってきた犬種です。短く密な紐を持つ力強い体には、制御された筋力運動と毎日の安定した散歩が欠かせません。暑い日の激しい運動は体に大きな負担をかけるため、涼しい時間帯に散歩をするよう心がけましょう。大型犬を落ち着いて扱える飼い主のもとで、ロットワイラーの保護本能は最大限に発揮されます。次回はロットワイラーの社会化トレーニングのポイントをご紹介します。